なんじゃこれは。おじいちゃん、お誕生日おめでとう。おお、なんと、お前はもしや孫の。お父様。驚いた。おじいちゃんをびっくりさせるためにみんな内緒で準備してたんだよ。おめでとうございます、ロー様。ダーハルーネのパティシエを招いて作った特製ケーキは気に入っていただけましたかな。お父様、おめでとう。これからもうんと長生きしてこの子の成長を見守ってあげてくださいね。アーウィン、エレノア。ロー様、おめでとうございます。今日この国がこうして平和なのはあなた様のたゆまぬ努力のおかげです。その努力を無駄にすることのなきよう、この国はアーウィン様と共に我らがお守りいたします。頼もしき我が兵士たち。やあ、ロー様、おめでとうさん。城下町の飲み仲間一同でパーッと祝いに来たぜ。これからも掘り出し物のムフフ本を仕入れたらすぐに教えてくださいね。うん、愛しき我がユーノアの民。おじいちゃん泣いてるの？もしかして嬉しくなかった？違うんじゃ。おじいちゃんは嬉しいんじゃよ。とっても嬉しいんじゃ。滅ぼされることなく、エレノアもアーウィンも我が孫も誰もが幸せそうに生きておる。この場所もここにいる皆もおそらく現実ではないのじゃろう。じゃがそうとは分かっていても。俺、おじいちゃんも。よかったわね。なんと幸せで離れがたい光景じゃろう。おお、大丈夫か。これこれ、泣くでない。
そうじゃ。あの日、わしらは戦いに敗れ、世界は闇に覆われた。そして一人目を覚ましたわしは、仲間たちの無事を祈りつつ、魔王と戦う力を得るべく旅に出た。そう、我が師である二魔大使に修行をつけてもらうために。ということは、ここは…どうしたの、おじいちゃん。すまんの。おじいちゃんには行くべきところ、やるべきことがまだ残っているようじゃ。おじいちゃん、どこかへ行っちゃうの？ああ、行かねばならぬ。もしかすると寂しい思いをさせてしまうかもしれぬ。でも、お前さんは強い子じゃ。きっと元気でいておくれよ。わかったわ、王様。そこまでの決意ならもう止めはしない。でもどうして？理由を聞かせて。思い出したんじゃよ。今わしに必要なのは甘い夢の世界ではなく、魔王を倒すための強さだということを。だからわしは一刻も早くここを抜け出し、我が師匠二魔大使のもとで修行を受けなければならないのじゃ。せっかくあんたの好みに合わせてこんな姿まで撮ったっていうのに、どうやら余計な気遣いだったようだね。お？なんとその姿は、バニーちゃんが我が師匠ニーマ大使に。は？ここは、よるべなくさまよう哀れな魂が流れ着く場所。冥府へようこそ。久しいな、ロウ。こんなところまで修行を受けに来るなんて、我が弟子ながら見上げた根性だね。大使様。幸せとは、時に己の歩みを引き止める、何より手強い枷となるもの。よくぞそれを断ち切った。あてよ、あの光景はやはり。そう、全部あたいが用意したものさ。
しっかり乗り越えてくれて、まずは一安心といったところかね。おお、それではわしに修行をつけてくださるのですね。なーに早とちりしてるんだ。あれだけで終わりってんじゃあんたも物足りないだろう。え、今のあんたに修行を受ける資格があるか、毎日の稽古をサボってなかったかは懐かしのこれで確認させてもらうよ。それは太子様の殿下の宝刀お尻叩き棒、しかも二刀流ですと。本気ですね太子様。ならばわしも死力を尽くすまで。それじゃ始めようかね。気をつけるのじゃ。全力で来なきゃ怪我するよ。ルカに。容赦せずに。ホーリー。やっ、闇の力よ、闇よ、ドルクマ、ルカニー。やった。うひょ、無茶は禁物じゃ。それであたいに勝てるのかね。あれ、すいまよ。うおいや、それボルクマ。闇よ、ドルクマ、ドルマ。いや、これでどうに、あたいの本気見せてやるよ。闇の力よ。さーて、まだまだ行くよ。はっ。どうやら稽古はサボってなかったようだね。けどあたいに言わせればまだまださ。そんな。しかし覚悟は見せてもらったよ。あの魔王に挑もうって気概があんたの拳からひしひしと伝わってきた。今のあんたなら奥義を習得できるかもしれないね。太子様、では今度こそ。ああ、お望み通り修行をつけてやるよ。ただしあんたがこの冥府にいる間、あんたの肉体はどんどん消耗していく。だから本来何年もかかるような修行をごく短い時間で叩き込むことになるよ。地獄を見る準備はできてるかい？もちろんです。この牢、太子様とご一緒できるなら地獄の果てまでお供いたしますぞ。よし、いい返事だ。しかし太子様のバニー姿にはすっかり騙されましたな。あの完成度、まるで本物のピチピチバニーを見ているようでしたぞ。ま、
あたいも若い頃はいろいろとね。それはどういう？そんなことよりちゃっちゃと修行を始めるよ。まずは腕立て1万回からだ。1万回ですと？きょい。勇者の仲間たち、その希望の炎の輝きは今も消えてはいない。たとえロトゼタシアが闇に包まれても、すべてが終わったわけではない。まだ希望はある。目覚めおった。勇者様がお目覚めじゃ。一時はエラ皮膚ともに呼吸停止、ピクリとも動かんかったというに、まさに奇跡。女王様に報告じゃ。勇者がお目覚めになったのね。こうしてはいられない。時は満ちましたわ。
ヒコ大丈夫よ。私にはまだやることがある。それまでは。あら、おはよう。その姿とってもお似合いよ。いつにも増して可愛らしいわ。傷はだいぶ癒えたようですね。王国の民があなたを運んできた時にはナンパ船みたいにボロボロだったのですよ。魔王はあなたを死んだものと思っていました。私は魔王の目を欺くためにあなたを魚の姿に変えていたのです。あれからもう数ヶ月になるかしら。私の魔法で魚の姿になったあなたは今までこんこんと眠り続けていたわ。傷が完全に癒えればやがて人間の姿に戻れるでしょう。それまで無理は禁物ですよ。これであなたも釣られるお魚の気持ちがわかるかもですね。聞きたいことがたくさんある。そんな顔をしていますね。あなたが挑んだあの戦いのこと、共に戦ったお仲間のこと、私は全てを見ていました。全てを受け入れる覚悟ができたら私についてきなさい。人間を連れてきたのは何百年ぶりかしら。ここは森人の海、海底の王たる者だけが立ち入ることを許された海。これは王家に伝わる千里の真珠。川や湖、一滴の朝露、あらゆる水に魂を乗せて地上の様子を見ることができる秘宝です。地上にこっそり雨を降らせました。今ならこの雨を通じて世界を見ることができるでしょう。さあ、準備はいいですか。今世界はどうなっているのか、千里の真珠に触れるのです。